エッグやさんの無敵テレビ。ね。今日は、アマゾンの奥地で、ね、すげえ希少動物とちょっと戦った話したろわ。このエッグやさんが、クワガタヘビっていうやつがおって、昔な、アマゾンの奥地で。こいつマジ強いからね、クワガタヘビ。頭が大クワガタのようなもう角持っとって、もう体は、あれ、アナコンダ。マジで、俺が戦った中で、一番強かったね。マジで。クワガタ、ヘビ。もう、クワガタの鋭い顎が俺の顎をグッて押さえつけるけど、もう動きが取るんだよ、こうやってグッて貼り付けられて。で、俺はもうやばかったんだよ、こうやって貼り付け。もう身動きが取れないから。で、締め付けられた後はもう体で締め付けられて、グーっていう状態になるんだって。で、そこから、俺は、もう、喧嘩は無敗じゃん、マジで。本当に。だから、もう、楽勝だ、もう、バーンってもう弾き飛ばして、もう、グーって握力で引っ張して、で、バーンって抱きつけて、パンパンパンって抱きつけて、あれ、クワガタヘビの上のパーツを全部破壊して、もう、もう包丁で切り離したんで、その後ぶち殺した後。で、あと、尻尾の部分がまだ、クワガタヘビっていうか、下のヘビが生きとるんだって、まだ。顔はないけど、動くんってもう、こうやってキュッで、また俺はこれで安心しきって帰ろうとしたスキーがピュッてして、もう縛り付けられて、クワガタヘビの体に。でもうこう、いてと思って、もう、やべ、呼吸が苦しいってなった時は、もう、あれやん、喧嘩無敗だから、もうこんなヘビこと行くわけで、噛みついて、で、噛みついて、キャーってもうヘビ全部食ってやって、もう消化した。もう、戦いながら敵を食うっていう章で倒したから、ほんと。楽勝だったね、ほんとに。俺の伝説だから。お前ら学べよ、俺から。戦いの基本を。喧嘩400戦無敗だからな、一応。対人間では。じゃあな。